東京で開かれた開幕式には千葉雄大さんのほか村井知事や深谷多賀城市長も出席し、ドラを鳴らして開幕の合図としました。特別研修を任命された千葉さんは、上京した当時は多賀城出身と言っても伝わらなかったが、今は胸を張って多賀城出身と答えているとコメントし、会場を笑わせていました。なんか本当自然が豊かなので、砂押川っていう川があるんですけど、そことかなんかお散歩したりとか、それ駅前にも通じてるんで、なんかそこで図書館のところでお茶飲んだりとか、そういうのがいいんじゃないかなと思います。また天平衣装に身を包んだゲストでタレントのゆうちゃみさんが得意の俳句を披露し、多賀城に足を運んで歴史の重みに触れてほしいと話しました。全国に多賀城を発信できる、今日また新たなスタートの気持ちで創建1300年を市民の皆様と共にですね、迎えたいなというふうに思っています。多賀城は724年に創建され、奈良平安時代に東北の中心として栄えました。市は1300年を迎える今年、南門の復元工事などさまざまな記念行事が予定されています。